2012年に放映された連続ドラマ、悪夢ちゃんの劇場版、悪夢ちゃん、ザ・夢オブエリが、ゴールデンウィークの5月3日より公開されるが、その PR として、主演の北川景子、27、と、劇場版主題歌、泣いてもいいんだよ、を、歌う、桃色クローバー Z、が、夢のコラボユニット、キモクロ、を、結成。16日に行われたイベントではスペシャルすぎるライブパフォーマンスを、披露したのだが、ももクロと一緒に黒のミニスカコスチュームに、身を包んだ北川のレベルの、高さに、ネット上では称賛の、声が溢れている。一番レベル高すぎはロタ、ケイコちゃんが一番可愛い。北川ケイコの美しさが、引き立っていたな。ももクロとはエロさのレベルが、段違い。一番可愛いな。ノリノリなのがいい。セーラームーンやってただけあるな。北川は今回、10歳近く年下の人気アイドルとの、パフォーマンスということで緊張もしたようだが、TV ドラマ、美少女戦士セーラームーン、で、女優デビューしただけあって、衣装もさすがの着こなし。役は腹黒、衣装も黒。いつかは期待な純白ドレス。キモクロの最年長北川景子です。よろしくお願いします。ともも、黒風の自己紹介を、し、ももクロが歌う。ドラマ版主題歌、さらば、愛しき悲しみたちよ、を一緒に、披露。終了後は本人も、すっごい楽しかったです、と、大満足だったようだ。北川の飾らない性格に、好感度もかなり高かったようだ。2012年に放映された連続ドラマ、悪夢ちゃん、の、劇場版、悪夢ちゃん、ザ、夢オブエリ、が、ゴールデンウィークの5月3日より公開されるが、その PR として、主演の北川景子、27、と、劇場版主題歌、泣いてもいいんだよ、を、歌う。桃色クローバー Z が、夢のコラボユニット、キモク